しようの前にこの取扱説明書をよく読んで、ずっと正しく優しく扱ってね。一点物につき返品交換は受け付けません。ご了承ください。急に不機嫌になることがあります。訳を聞いても答えないくせにほっとくと怒ります。いつもごめんね。でもそんな時は懲りずにとことん付き合ってあげましょう。定期的に褒めると長持ちします。爪が綺麗とか小さな変化にも気づいてあげましょう。ちゃんと見ていて意外と一流の花にもキュンとします。なんでもない日のちょっとしたプレゼントが効果的です。センスは大事でも短くでも下手でも手紙が一番嬉しいものよ。もしも涙に濡れてしまったら優しく拭き取って喜欢今天我为各位带来的演奏吗？如果喜欢的话，记得订阅点音乐频道哦。欢迎你们跟我索取手写谱，那就请在影片的留言处，请留下你们的 email， 我就会寄给你们哦。谢谢。